うやってやんなきゃ。なんかそうほどいてるって感じ。ガシャガシャガシャってやる。物があったのと、ロープが短いからちょっとちゃんとね。これ見つけたわ角度。ほら、あ見つけたわこれ。来た。来た。うまくね？やば。まあまあつくかな多分。つくでしょ。私だって火の精霊だよ。火の神神楽をの人だよ。火の神神楽をだから私。うまくいけ。あ。嘘。ねだったんだけどついた瞬間取れてないよね。あ、じゃないじゃない。ごめんね。少し安定すればいいけど。でも火があるだけで暖かいわ。うん、すごいやっぱ反射するからめっちゃ暖かい。今やっているのは焼けてる音がしてる。うわーすごい見て油の燃え方やってるから大丈夫。うまそうではないですか。いいしかないのかな。うわやばー。火通るまでめっちゃ時間まあゆっくりも寄せてこう抜くやつ。確かにそれはあり。ガチガチのやつ。ありがとう。いいのかな。ありがとう。うまそうだね。うん、おいしそう。焼肉屋さんで焼くより上手に。うん。そう。中大丈夫？どう？
あ、大丈夫そうだね。ミディアムぐらいだから。うん、うまっ。うまい。うん。